のつけ野付のつけ湾野のつけわのつけ,湾のつけ,湾のつけ湾は、北海道東部にある根室海峡に面する湾。北海道本島とそこからのビルのつけ半島に囲まれるように位置する。南側に開け、根室湾につながる。のつけの語源は、アイヌ語でアゴを意味する、のっけう。お台沼とも呼ばれ、のつけ風連同立自然公園に属する。海岸は、のつけ半島のつけ根など湾王が、 市別町、他は別海町である。湾曲した差しである野付半島に囲まれているため、湾口の幅約3キロメートルに対し、湾内の最大幅は約6キロメートルに達する。奥行きは約5キロメートル湾内の水深は最深部で約4メートルと浅いため、原冬期は欠表する。大差による浅瀬や湿地、小島も数多く見られる。 大河の流入はなく、東幌川や悲岸川などの消火栓が注いでいる。湾の南西部には、お台東漁港や道の駅を台東がある。お台沼港からは、漁船のほか観光船が発着しており、風景のほかごまアザラシなどを観察できる。水深が浅いためアマモのモ場が形成されており、魚介類やそれを捕食する海鳥などが豊富である。湾内では、 北海エビの漁が行われている。北海エビの漁場は、水深1から2メートルと、特に浅く、アマモを傷つけないようスクリューを使わない打たブネによる、打たせ網漁が行われ、風物詩となっている。かつて、野付湾周辺を牧場として開発したことにより、地水能力の低下による淡水の流入像と土壌の栄養分低下が起き、北海エビの漁獲口が激減した。 20年以上にわたり、植樹と資源保護に努めた結果、漁獲量は回復しつつある。ありがとうございます。